老害の皆さん、もう愛知の記憶を引っ張って、今日も川越初の開催に遠くから参加いただきましてありがとうございます。お一言ずつお願いいたします。最後負けてしまって準優勝ということですけど、自分も普段名古屋の方からばっかりだったので、東日本の方ができるということだから、今日はこういう機会をいただいて。あらら。